This is Total Train! イエーイ。今日はグランマもいます。イエーイ。ちょっとね、声が喉が痛いらしいので、ちょっと声はあんま出ないかもしれないけど、よろしくお願いします。ということで、今日の動画は、質問にね、答えますみたいな感じの動画です。以前ね、3つの絵僕たちが描いて、それを正解した人の質問に答えますというのが一つと、一番最初に答えてくれた方には、まあ何かサイン的なね、こととかしますよって言ってたんですが、とりあえず答えは何だったか発表しましょう。ドゥルン。寿司。イェイ。カレンダー。イエス。ペットボトル。ということでした。イエーイ。まあ皆さん正解ですね。書いてくれた方は皆さん正解な感じですね。お寿司とカレンダーとペットボトル、まあ、コーラって言ってたりとか、あとトントンの特別ドリンクって言ってる方とか、まあいろいろいらっしゃったんですけど、まあ、とりあえずサイダーとかね、まあそんな細かいことはいいけどね、とりあえず正解しました。おめでとうございます。ということで、一番最初に答えてくれた方はなんとさくらさんでした。おめでとうございます。イエーイ。ということで、さくらさんにはプレゼントをお渡ししたいと思います。で、ビールだと思うでしょ。ただのビールだと思うでしょ。それじゃ面白くないじゃないですか。せっかくね、一番に答えてくれたんでね。わかりますこれ。トントントレインって入ってるスペシャルハイネケンビールです。これ本物のビールですよ。はい。すごいね。イエーイ。本当に飲めるやつです。本当に入ってる。本当に入ってるから。本当に入ってる。これ水じゃないからビールだから。さくらさんはね、未成年じゃないので、あとお酒好きって聞いたので、トントントレインって入ったハイネケンオランダのビールを差し上げたいと思います。イエーイ。おめでとうございます。で、これで終わりじゃないんですね。これで終わりじゃないです。これで終わっちゃうとね、せっかく一番に答えてもらったらね、意味ないからね。はい。これです。お、グラスです。そしてはい、さくらって入ってます。はい、ハイネケンのグラスなんですよこれ。はい。ね、限定品的な。はい、で、さくらって入ってます。これでビールをね、こうググググググってやってパーってやっててください、さくらさん。おめでとうございます。イエーイ。これはね、送るって思ったんですけど、グランマがちょうどっつったらあれだけど日本から来てて、これ動画上がってる頃にはもうグランマ日本にいると思うんですけど、グランマにお渡ししてね、さくらさんぜひグランマからもらってください。イエーイ。ありがとうございました。はい、ということでここから皆さんの質問にねバシバシ答えていこうと思います。レッツゴー。はい、ということでさくらさんの質問がこちら。私もこれから近々海外に行きます。その時に自分の携帯が海外で使えるのかが心配です。いろいろな方法があるんでしょうけど、具体的に何パターンか教えてほしいです。はい、ジュニア2はよくわかんないですよこれね。はい。海外に行って携帯使うって言ったら1つ目はレンタル Wi-Fi ですね。日本からレンタルした Wi-Fi を海外に持っていく。で、行き先を指定しといて、また今回グランマもそうですけど、ヨーロッパに行くんでヨーロッパで使える Wi-Fi を貸してくださいって言って、何日間とか、まあいろんなプランがあると思うんですけど、それを借りていく。2番目のチョイスは現地で SIM カードを買う。携帯をね SIM フリーっていうどの SIM を入れても大丈夫なような状態にしといて、現地に行って現地の SIM カードプリペイドっていうその料金を払った分だけ使える SIM カードを入れて現地で使うっていうパターンがまあオーソドックスじゃないですかね。現地でわざわざ契約して2ヶ月のプランとかやるよりは普通に滞在するだけなんでね、そういうのがいいと思います。僕的なおすすめとしてはちょっとお金かかっちゃうかもしれないけど、日本でレンタル Wi-Fi をしといて保険用に最低容量でいいので保険用にレンタル Wi-Fi をしといて、現地に行って SIM カードを使うとそれがうまくいかないとか、その容量が超えちゃったらレンタル Wi-Fi とか、その買う場所がわからないからそれまで繋いどくのにレンタル Wi-Fi とか、そういう感じがいいんじゃないかなと、思います。で、大体分かんなければ空港でね SIM カードくださいとか言えば売ってると思うし、あるいは滞在先のホテルの方とかそういう人に聞いてもらえれば大体できるんじゃないでしょうか。僕がかつて行った
どこだっけ、シカゴとかニューヨークとか、あの時はSIM を買ってやってます。日本の時はレンタル Wi-Fi がすごい早かったんでね、日本の時は Wi-Fi を借りてやってました。はい、参考になってれば幸いです。次next question will be from Strama Unwritten. Thank you very much. I guess my question will be, what is the one country which each of you, Junior and Junior 2, Tonton Grandma too, if she's joining in, would like to one day visit? ということで、行きたい国ありますかということです。行きたい国、ポルトガル。おお、なんで？ロナウドね。ロナウド今最近大好きですね。ロナウドの国が見てみたい。なるほど、ありがとうございました。行きたい国ありますか？はい。ウィーンとか。ウィーン。はい。北欧が私行ってみたい。おお、なるほど。ウィーンとか北欧、いいね。なるほど。じゃ僕はなんだろうね、行ったことないとこどこでも行きたいかな。いや、それ言ったらみんなまあそうなっちゃいますけど、ポケモン通していろんなところに行ってはいたんですけど、やっぱり行ったことないとこどこだろうね。ニュージーランド行きたいかな。久しぶりにね過ごしたとこ、ニュージーランドどんな感じかなとか、ニュージーランドね、変わったとこ。そう、ありがとうございました。はい、お次のクエスチョン、まさひろさん、大阪のね、いつもありがとうございます。質問はこちら、ジュニア2の好きなおやつやデザートは？オリゴレン。オリボレン。オリボレン皆さん分かります？何じゃそりゃってなってますね。ちょうどあるのここに。オリボレンでねー、これ袋です。オリボレンっていうのはいわゆる揚げパンですね。こういう揚げパン、もちもち、発音がおかしい。もちもちした揚げパン。これにね、粉砂糖をかけてね食べる感じ。オリボレン。オランダだと冬ねよく食べる。日本だと年越しそば的な感じで、冬になるとねよく食べるね。デザート美味しい、食べる。どうですか？レッカー、イエーイ。まさひろさん、ありがとうございました。はい、お次の質問はこちら、ザキヤマさんからね、いつもありがとうございます。ジュニアくんとジュニア2くん、それぞれの好きなポケモンって何でしょう？イーブイ大好き。なんで？なんか犬みたい。犬が好きなの？他に犬っぽいのいるけど、イーブイなの？かわいい。かわいい。オッケー。じゃあジュニア。ミュウツー。なんで？かっこいい。ミュウツーかっこいい。まあトントンは知ってますね。ザキヤマさんが僕のこと聞かなかったのはまあ分かってるんですね。バネブー。そりゃまあ知ってる人多いと思う。はい、そんなところでした。ありがとうございました。お次の質問はこちら、ネンドールさんからねいただきました。ありがとうございます。質問、オランダで好きな場所はどこですか？ジュニア2君、トントンさん、それぞれにお聞きします。好きな場所、アムステルパーク。おー、なんで？公園がいっぱいある。そうだね、あそこはね、自転車も来なくて遊具がいっぱいあって、しかもポケモンもできると。動物もいっぱいいるんだよね、あそこね。あそこ面白いよね。アムステルパークがいい。なるほど。トントンはゴッホの美術館かな。あそこね来たばっかりの時23時間一人でねいたんですよ。すんごい楽しかった。そう、ゴッホのねゆかりの地なので、ゴッホのね美術館ってすごい人気なんですよ。あとね、アンネの博物館も好きだから、博物館っていうかアンネの家、アンネが実際ね過ごしてた家とかあるんですけど、そこ冒険冒険じゃないね。どういうふうに本当に過ごしてたかっていうのがね見れるとこが、どういう家かそういうのが好きかな。そんなところですね。ありがとうございました。はい、お次はこちら、 KKU さんで読み方合ってるのかな。いつもねコメントありがとうございます。
質問、海外に住んで良かったなと思うことは何ですか？また日本が恋しくなる場面はありますか？日本には帰りたくないけど、ほう。じゃあ恋しくなる場面はない。そうはい。オランダで良かったのは、はい。言葉が簡単、言葉が簡単、言葉が簡単。トントンにしては難しいペ。言葉が簡単ときました。つまりオランダ語超余裕って言いたいわけですね。はあ。まあ確かにね、最近なんか話しかけられると息子たちが一緒にいるときはね、彼らに通訳をお願いしちゃったりするんですけど、僕は英語はわかるけどオランダ語まだね、まだまだなんで。言葉が簡単。じゃあこういうこと言われると大体嫌かもしれないけど、なんかオランダ語喋ってみて。僕もね、英語喋れるようになる。なんか英語喋ってみてっていうのあんまり嫌なんですけど、ちょっと試しにね。1分簡単ジュニア2。もう一回言って。1分簡単ジュニア2。わあ、Ik ben Tonton Junior 2。Ik ben 自分のことですね。Ik ben。まあそれぐらいは僕もわかるんですけどね。僕の大好きな言葉はこちらです。Ik kan een beetje Nederlands praten. Ik kan een beetje Nederlands praten. 僕はオランダ語を少しだけ話せます。つまり英語話してねっていうのを遠回しで言ってるわけです。Ik kan een beetje Nederlands praten. Heel goed. Goed. Yeah. はい、質問に戻りましょう。海外に住んでよかったなと思うこと。僕的には気が楽からみんなストレートにものを言うのですごい気が楽。まあもともと海外にいたからっていうのもあるかもしれないけど、なんかね、あと、そういう感じがします。日本が恋しくなるのはやっぱり日本食をね食べたくなるってことかな。日本食っぽいものはあるんですけど、完全にやっぱり日本っていうのはないです。例えば日本のお米で炊いたご飯はやっぱり日本食に合うんですよ。こちらのご飯で炊いた米で炊いたご飯だと日本食っぽいものになるんですね。似せられるけどね、醤油とかもあるから。ただやっぱ違うんだよね。恋しくなるのはやっぱ納豆ですよね。納豆もね、作り方覚えたけどやっぱ日本の納豆は作れない。食べ物かな。作ったことあるけどね。まあいいや。ありがとうございました。ありがとうございます。お次は最後ですね。カンカンママさん、ありがとうございます。英会話の勉強法を聞きたいです。特に旅行の際、この時に便利なフレーズなど。これは長くなるから別の動画にした方がいいかもしれないね。ちょっとすでに長いのでね、旅行の時に便利なフレーズ。ごめんなさいね、カンカンママさんね。ありがとうございました。ということで、繰り返しになりますが、さくらさん。これね、トントントレインビア。なんでハイネケンなのかっていうのはね、いずれ動画でアップしますが、この後かな、前かな、この後だな、動画でアップします。それはまあ楽しみにしておいてください。ハイネケンね、こちらさくらって入ってますよ。ね、ぜひ楽しんでください。はい、ということでみんなでお別れにしましょう。この動画がいいと思った人はボタンを押してください。そしてチャンネル登録もお願いします。お願いします。ということでバイバイ。バイバーイ。ライクボタンを押してね。絶対押してね。絶対押してね。ライクゼロだからね。はい。いや、普通じゃないか。普通じゃないか。全然普通じゃないから。ね、いいよね。僕飲めないからね。あ、飲んだ。やめて。ダメ。